取り外したコンバインの刈り取り刃の状態です。先端が細くなったり刃が欠けてしまったりといろいろ不具合がありそうです。これでしたらやはり刈り取りの時に稲が数本ずつ残っていったり刈りにくかったりすると思います。これが新品の刈り取り刃です。交換をして刈り取りが非常に楽しみです。もしコンバインで刈り取りに問題があったり刈り残しができるようでしたらコンバインの刈り取り刃の交換をお勧めします。簡単に作業はすることはできます。ただ刃がたくさんついてますんで安全には十分配慮して交換をしてください。